に干してたから。一回濡らす。そう、人の顔とかもさ、風呂上がり濡らしたってすっごい乾燥するじゃん。そういうことで一回濡らすと乾燥するし。そう。おもろい。おもろいね。めっちゃ言ってる。激しくなった。突っ込んでるよ。燃えちゃう。燃えちゃう。穴開いちゃう。いいんだけどさ。別に。これがこっちに近い。やばいやばい。こっちに向かってる。携帯落ちてる。寝た。寝たい。比べたら。いいんじゃない？今日ぐらい。今日ぐらいいいんじゃない？食べたくないし。うん。これもお腹いっぱい。いいか。確かに。朝食べる。
としたら食べる。黒い鳥今初めて。Yeah. それよりかは副作用とかね、反動の方のリスクの方が俺は怖いな。まあ向こうにいる人も探したぐらいの感じだから俺は必要ないでしょうね。まだ俺は見からない人間だと思って、ワクチンのが良かったら、まあなったら本当に大変だったら、ねえ、こんな辛いんだって言うから、そうそうそう、痛い痛い。あの状態なのに、これだろうね。そうだよね。痛すぎて寝れないぐらい痛い。もうちょっと持ってこようか。頭ガンガンしてね。血を抜かれてる時に。打たなきゃいけない風潮がちょっと世の中にあるから。いや、あるよ。でもそれが作られてるもんなんだけど、もちろんそうなんだけど、でもそこで生まれる安心もあるじゃない。ね、だから、言ってるのに多分言えないですよ。いろんな面があるから。俺よく人に言うんだけど、物事に必ずね、プラスとマイナスの面があるから。どっちも知らないと自分のこうニュースがでそれぞれ自分なりの答えが出ちゃう、ね、そうどっちも陰と陽どっちも知らないと本当の答えは生まれないよって、そうでかといってどっちも経験するのは得だよと、そこをうまくいくような周りをねって情報でもっとあっちしてほしい最終的に信じるのも苦しい。僕のそのね、物事をプラスとマイナスの面があるんだなって教えてくれた人の人、本当にお二方ともすごく尊敬してくださって仕事はもう超一流でお二方とももう書いちゃう職人一方は本当に厳しい厳しくてそんなに笑っていいでしょっていうぐらい本気上手
ブルーぐらい綺麗。同じ出会いが続けて、物大事にしろ。その時に学ぶものがすごく多くて、ああ、この場所にはちゃんとこう両局面があるんだね。理屈では分かってくるから、自分で物語に体験してやっぱ分からないけど、そうだね。それを教えてくれたのが本当に良かったと思う。何度も会ってるんだろうな。この間娘の入学式同じクラスで娘がその先輩がさ、いやまた会いましたねっつって、縁深いっすねって昨日覚えておるん俺だが自分で勝負やってなかったら俺の歩き方、多分その人について後で食べて一た緒にやりたいよ。本当に人が良すぎて、この人のためにやったらちょっと自分を犠牲にしてくれっていうぐらい魅力的な人。やりたいんだよ。あの二方がいるから今の子がいるんだって思えるぐらい。誰もそんなこと言ってないよ。言ったのかもしれないけど。あれで。はい。綺麗、すげえハマった。でもやっぱ仕事から学ぶことは多いっすよ。多いよね。人生経験の中でね。食べる。あと本当に自分で俺はやってなかったり受け続けなかったらやっぱあってねえ、入ってくるよね。ちょっと思う分だけ仕事はよく回るという。言う。俺よく一緒に言うんだけど、人生ギアカード。トップギアだと、エンジンとかオーバーヒートしちゃう。そう、オーバーヒートしたら、そう、わかる。すごい。運速がちょっと遅すぎる。反速ぐらいのちょうどいいっていう、それが人生観。そう、すぐトップギア入っちゃうね、気づくとね。そうなんだよね。俺も持そうってかれて。でも、それも、調和、バランスで、例えばこの年、ずっとトップギアだった。だったら翌年、ね、セカンドの年だったら、相殺して、サブ。そう、だからやるときはやんなきゃいけないときは、男だし、それはもういいじゃん。そして、ただ抜くところにいかないと、やりもさない。やっぱそれを学んだのが仕事だったんですよね。仕事もそうだな。恋愛とか友情関係とか何でもそうだな。物事の真理を見極めるときは、全てに通じることが真理。これって仕事だけじゃない。家庭とか恋愛とか、友情関係、人間関係に全てそうだなって。通じることって真理。物事の本質だと。寝てこい。寝てこい。そうだよね。そうね。そうじゃあ、すごいパッとね、そう寝ちゃいそう。パッといきなり来た。いきなり来た。
眠くなっちゃった。いやー、あったかいからだと思う。触った。いえいえ、すいません。こんな時間までお邪魔しちゃって。いえいえ、持ってくお酒。大丈夫、もう。お部屋で。さすがに。ごめんね。いやいやいや、ちょうどいい。また明日。また明日ね。ありがとうね。はい、おやすみなさい。おやすみよ。どうも。歯ブラシする。こっちで。右。そっちじゃない。眠くなっちゃった急に。そっちじゃなくて。あれある？ま、歯磨き粉。つけていこう。俺向こうじゃないとダメ。トイレ行く？ハルシファー終わりそう。いい感じに寝て。いい感じに寝て。いない？あ、じゃあトイレ行ってる。ゴミは持って帰るの？ゴミはあそこに捨てる？あ、捨てれんの？そうだよね、瓶とか捨てる。カルシファー復活。あ、こっちか。やっから汗。さっきより星見える。ね。めっちゃ綺麗でしょ。やっぱ太陽の光が。この人みんな起きてる。ウルキャンプ味を感じる。でも治安良くない？治安はいい。トイレとかもさ、綺麗だし。確かに。打ち上げ花火やって切れてるやつね。なんかキャンプ場のトイレだけど、あのさ、普通さ汚くなっちゃうじゃん。確かにトイレットペーパーとかうんちょっとサンドして。綺麗じゃん。確かに。掃除してんの？掃除してんやな。なんか結構綺麗です。トイレ割りかしって書いてあったね。もっと汚いの普通。わかんない。まあ俺は結構いいところ行ってるから。ウルキャンプも綺麗だった。うん、綺麗だった。あっち村も綺麗だし。うん。だってあったかかったよね。あ、知らない。便座あったかい。あ、そうなの？いいね。ウォシュレット。多分ウォシュレットはついてる。ボットンだから。あ、そっか。ウォシュレットついててもちょっと使いたくないかも。うん、ちょっとやかも。一瞬でついてくれるのこいつ。さっきも死んでた。でもカメラ悪く。危ないよ。神隠しってこと？なんとかちゃんみたいな。いい大人が。いい大人2人が。めっちゃ綺麗じゃん。配当俺が。本当だ。この配置やっぱいいわ。早く机塗ろうよ。それな。裸。うん。なんかそれだけ浮いてる。裸の机。ポケットの中に入れといたけど。ライト。可愛いわテントの中。違う。
いい匂い。なんか俺まなみちゃんの匂いの正体分かったかも。赤ちゃんみたいな匂いする。分かる？赤ちゃんの匂い。わかる。なんかそんな感じ。いい匂い。赤ちゃんなんじゃないまだ。やばい。朝明日ああ、はい、あとホットサンドありがとう。ありがとうね。キムちゃんありがとう。おやすみなさい。カメラいい。ね。これもさゴミで捨てれるよ。さすがに。俺もパンパンなの。なんか壊さなかったら優しいパパだね。そう。喋り方とかさ、緊張させたり、なんかめちゃめちゃとかって言ったし。ほんと一日休み。見かけによらずだね。なんかあったよね。でもそっちのゴミ袋もね、結構パンパンで。柄が一緒に出ちゃったであれ。最悪。可愛いでしょ。めっちゃ星綺麗。あの人たちも星見てんじゃない？え、やばくね？やばいな。普通にさ、あっちぐらい微妙じゃなかった？今考えると。こっちの方が高確率で絶対見れると思う。木村なんか名前だけ。あれあの日がどんくらいだったか確かな。いいに。でもインスタに上がってるやつはマジで綺麗だったよね。こういい日だったのであれだったのだったらこっちの方がいいよね。確かめっちゃ星やばいの。に。すごいね。うん目の前全部星じゃん。うん。一個片付けちゃった。椅子。そこ片付けたの？持ってこいか。これいる？どこ行った？ね。なんかうちらでこじんまりやるのもいいけどさ、大人数の方が楽しい。どっちもいい。どっちもメリットか。なんかやばい、星の数やばい。満天の空。合わなかった。ユリはリンス使ってなかったです。あ、そうなの？男の人リンス使う人多い。エリア暗いとこで星見てきた？エリア暗いとこで星見てきた？その辺で星見るとやばいよ。出てないよ。よし、お酒進んでる。いらない。進んでないよ、ちなみに。いらないだと俺飲む。いや、いい。逆に全然余ってない。ああ、気持ちいい。